お疲れ様スラッです。今日はですね、バランス調整が来たのでね、早速新環境触れていこうと思います。なのでフェニモン環境はね、はい、終わりました。で、まあバランス調整の内容を一応軽く振り返ると、まあガゴガゴがね、ダメージアップで、マイティが速くなったと。この辺は強化ですね。でフェニックスは HP 加法で、モンクはコストが5になったと。結構でかいよねこれも。で、小屋はリワークでね、やり込みが3体ずつ出るようになったので、今までよりは使いやすくなったんじゃないかなと。で、レイジトランバーは、まあ、リワークがされます。で、まだね、来てません。はい。なので、これは後日ね、改めて来るそうなので、まあ、一旦変わったカードでね、触れていこうと思います。で、今回はマイティですね。はい、マイティ触れていくんですけども、移動速度がね、速くなっただけなんですけどもね、このだけがバカ強い。さっきもね、軽く触れたんですけども、もう速すぎて、もうちょっとの HP でもやっぱねタワーに届いて削っていく。本当になんかインドラの完全なる上位互換版なので、今チャンピオン最強はってなったら、もう体感どころじゃねえか、もう当たり前に、はいマイティですねって言っていいぐらい強いです。はい、なのでマイティをね、皆さん育てましょう。チャンピオン一強じゃないっていう、さこれですね、速くなってますこれ。で、来ても逃げればいいんで、まあ、逃げて、しかもね、早いんでね。そう、事故りやすいっすよ。だから、まあ、今後マイティが増えるであろう。てか、まあ、増えるんですよ、間違いなく。もう考えたら、まあ、ノックバックできるウッドを入れるだとか、あとなんだろうな。そう、リセットできるね、アイスピー入れる。がないと、ちょっと事故っちゃうよね。まあ、あとはザッピーとか、墓石とかも、受けとしては非常に優秀な気はする。さあ、大きいね。マジ、これだけで強いかな。で、行って、あ、これもうスケルトン部と相手うまいですね。いや、うまいですね。マイティの移動も加味しての、さあ、セパです。え？ちょっと待てよ。イケイケすぎないか。いきなり。さあ、チクチク削る。いやだから他のデッキだと思うし、なんだろう、もうマイティ、全部マイティでいいっす。はい。あの、ガチでマイティでいいんで、今までのナイトの枠とかバルキリーの枠、全部マイティ、ゴルナイ、なんだ、ダックペリミニペン、全部マイティです。はい。まあ、遅延スケラのマイティ型とかね、親衛隊ローフグのマイティ型とか、マイティだけで多分ゴレジャイ、あの辺は全部溶かせると思うので、よいしょ。行きましょう。で、ここはインフェで、いや早いね、インフェに行くまでも早い。何でも感動、マイティ信者すぎて。しかもチャンピオンサイクルでカードサイクルが速くなるんで、ウォールブレイカーが回ってきちゃう。これマイティの受けがうめえ。さあ、まあさすがに対枯渇ぐらいになると楽に勝てそうではある。あれ、さあ、なんかせっかくならね、マイティぶっ刺して勝ちたいみたいなところもあるんですけど、そううまくはいかないと。にょーん、美しいですね。はい、というわけで、まああとマイティの爆破は相手のガゴ系にもね、ダメージを与えれるので、あ、爆破のダメージが書いてないのでちょっと把握できてない。今までと一緒、ガゴ系ってワンパンできたっけ。多分できないな、ワンパンは。いや、できたな、ガゴ群れワンパンできるわ。ってことはガゴガゴ強化されましたけど、マジマイティの爆破でさよならゲーです。はい、だからガゴガゴはね、喜べるけど喜べないね。自分も強くなったけど、メタカードも強くなってるっていう。さあ、チンパン。レイジはまだ強化来てないので、そこまでって感じですね。普通か。はい、全然、今の状態も弱くないんだけどね、レイジは。さあ、ここは消えて、このマイティが、オールブレイクも入ってる。ただ、めっちゃ削るっすよ。リガだけ取ってるし。はい。え？やりすぎやりすぎ。
やりすぎ。前回フェニックスが壊れて緊急確保来ましたけど、いやそれと並ぶくらい強いと思うんですけどね。てか緊急確保来ていいと思うんですよね。なんか最近マジでみんな課金させられてる気もしないこともない。言っちゃうとマジ強すぎて、もう削るのが早いもん。歩くの早いからタワーに到達するのが早くて、うん、端前マイティーギーになるよ。防衛マイティー、明るさが強いですね。まあガゴガゴはまだ触れてないし何とも言えないですね。強化されたグミで言うと触れてないから言えないけど、マイティーにしばかれるんで、まあ、強いのかもしれない。強いね。今まででも使えたのに火力上がってるんで。まあでも強化されたガオガオには、まあ、ファイボもあるよと。さあかわいい。ファイボもあるしマイティもある。マジで最強じゃない？まあ弱点はね、やっぱまあ、それこそ墓石ザッピーさっき言ったけど、まああるのはあるんですけど、あるのはあるけどみたいな。バツコ、お天才、さあ久々にこのディガーウォールブレイカーもちょっと使うな。いってらっしゃい、間に合って。さあベコベコの終わりです。もうマイティはね、この1本取ってからも強いんでね。やっぱ1本取った時になんか強い戦術って、まあ、ちょいちょいあるんですけど、ジャイスケルトン部隊みたいな、まあ、スケルトン部隊ですね。盾プラススケルトン部隊出すだけ強いし、これマイティもこう出しつつの反対に飛ぶだけでね、あのプリンタワーにへばりつけるんで、1本折ってから強いっていうのもね、やっぱこういう高回転デッキとか使ってると2本目を取るのがね苦しかったりするんで、ありがたいとこではある。さあでも右にも左にも行きつつの、さあギャングも使いましたよと。こう折れるんじゃない？いや折れるは言い過ぎか。さあバルキリーで守られるよと。いやこのオールブレイカーもマジで強そう。でもマイティーいれば何でも、こいつ一つ何でもぶっ壊れデッキになります。マジゴリゴリくギャングとかね来てくれるとね、もうこれでああ終わるよこれ。マジやばい。今までのアツの 2,3 倍あるな。マイティ歩いてくるだけうわー気をつけにゃってなるんですけど、走ってくるの早いから今までよりもね圧を感じるっすよ。うん、さあまあヤリゴブギャングはレイジがね強化されてからだと分かんないけど、まあレイジ強化されるまで結構時間があるんで、そのいっす。さあ今んとこゴブコヤはまだ当たってないですね。強化組でいうとまあ下方されたフェニモンも当たってはないんですけど、まあ下方組は結構痛いダメージ負ってると思うんで、まあガゴガゴマイティがどんだけ入るか。さあペッコーかまあジンギー、これだけでだってやべえ。まあここはね、まあ、文句を処せるからと思ったんですけどノックバックしちゃったっすね。この文句ちなみに5コスです。はい、ボーラーと同じって考えたら、待って天才、ああいていていて、まあでも5コスならってなんな。5コスでね300ダメージ受けましたよってなったら、まあ、全然ボーラーの石がね1回入ったぐらい、その程度なら全然許せる。さフェニックスおやつも HP が下がったので、まあ、ライトニングでしばけるようになったんですね。
さあ、まあコンナー飛んで移動して、危ない、うん、まあ攻めも強いけどね、マイティはその防衛のね強さも持ち味なんでね、こいつゲーやん間違いなく。2ヶ月間下方来なければ、突破する方法がないっすよね。エレキ、ザッピー、ライドラあたり、まあ、ザッピーもここ最近強すぎるんで逆にいいかもしんない、これ強いもん同士がね。さあボム優秀、マジ暇すぎて多分こんなことしてればいいんですよね。気づきました、はい、あのモンカーノックバックかっかんな、ちょっとやりすぎか、さあでも何でも止まります。お、何でも止まりません。やばい爆弾。今の爆弾置きたかったですね。文句の反射だけ打っとけないです。守りが硬すぎの、まあ五分小屋の槍とかに毎回ターゲットとか行ってると意外とマイティも苦しいかもしれない。五分小屋ちょっといい気がするんだよな、3体ずつ出るから対マイティ対策にもまあなりそうな気もするが、結局なんか中途半端に強いぐらいだとマイティに押し負けちゃうんですよね。謎の行きます、でこれでもいいんですよね、そのやりすぎぐらいやるっていう、これ折れるんじゃね、うい、うい、あー惜しい、惜しいがもうほぼ折れてるような、さあこれは別にザップ打たれても誘導できるんで、まあ SD ちょっと痛いですけどね、うん、いやー続きモールブレイクも強いかな。さあ勝ちましたね。もうこれで、いやこれだってさマイティ止まるの、ああちょっと1枚1枚なんとも言えない。さあ怪しい、まあこれも延命でもいいんだけど、これであの同じことしとる、よいしょ、いやマジウォールベイクが釣り強すぎ、どう見てもやばいよね、壊れだもんね、こう見るとウォールブレイカーとかもなんかね移動速度ダウンみたいな加法とかもあってもいい気もするけど、強い方多いかな。さあもうプレッシャーかけて対応してきたらもう逆サイに逃げるだけっていう、でこれで相手のユニットも処理できるし、さあマイティー最強バゲモンです。いいね、気持ちいいね、ウォールブレーカー環境というかね、崩壊体ウォールブレーカーって最近そんな息してなかったんで帰ってきますね。てらっしゃい、
マイティ、あの全然でも合わないね。その俺はタイマイティを味わいたい、タイガゴ、その辺は来ないけど、このマイティ多分対応しないといけないんですよね。あーでもこれにファルチを使ってくれるんで、こっちからしたら美味しいっすよね。てか対応しないとダメージ受けるんで、あれ対応したら逃げればいい。あれ怪しい。さあゴルナイ来た。まあゴルナイにもねマイティは強いから、これ飛ばれたら多分タワー行くんすよ。行かねえかな。もういいよ、行くんかい。これマジでガチで強いから。これあーはーはー、これはちょっと相手のミニペの位置がうまい。まあ、シーズン序盤ならもあるんですけど、相手の連携もガチ謎っすね。ドリルぐらいあっても良さそうだけど、え、ちょっと待って、今の飛べる、飛べるっけあれ。まあでも終わりそう、攻め取るに使ったし。いやこれ強いよな、これで左も削るし、あー右ペンなぐらいだか、右もだいぶ削れるよね。全然マッチアップしねえから分かんねえな。さあ防衛が、余裕ですね。前も現内、前ものダメージがぬい。新環境なんですけども、まあまだ周りがそんなね新環境に多分気づいてないのか反映されてないので、そんなわかんないが、とりあえずマイティはね間違いなく壊れてるね、はっきり言えることは。またやっぱこのカードのねいいところは、てかまあチャンピオンのいいところなのかな、なんか今出てるチャンピオンって基本的にコスが結構控えめなんですよ。4コス5コスかな、基本的にスケキン、ゴルナイ、アシャクイ、マイティ、モンク、まあ、モンク5コスになったんですけど、なんでどれも結構使いやすいんですよね。そう4コス5コスなんでいろんなデッキにも入れるし、やっぱ万能みたいな感じなんですけど、いや万能だからね、そうそう、どのデッキにも入れる。ファイティなんかもうフォグリにも入れるし、迫撃にも、まあな、最悪ゴルにもね入れても、まあゴルにはいらんかまあラバとかバルーンとかいや全然入ってくるし、スケラもあってね、入ってこないデッキを数えるのがちょっとむずいんですよ。チャンピオンはここ最近のチャンピオンしっかり強いから、うん、7コスト8コストがね、そういったチャンピオンが出るとさすがに重いしなーってなるんですけど、4コストだとねマジとりあえず入れりゃいいから、それが強いんですよ。低コストで万能なカードっていうのはね本当にぶっ壊れになりやすい。うん、なんか綺麗に受けられたっすね。さあカウンターです。これどっちがいいんだろうな、まあ同サイドに行って
コスト使わしての、いやー戻ってきた、にょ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 、さあラッキーパンチ入ってく、マジやばい、行くだけ、もう行き得すぎてやばい、これやべえな、なんかでもまだ多分そんなね伝わってないかもしれないんですけど、普通にでも大型とかに強すぎて、でも大型使いなくっすよ、うん、いやこのままってこいつ一人で右寄って左寄って防衛もしてみたいな、ここもう一回潜れば打撃いるしとか潜るんだけど、もちろんすね、うん、マジゴレーとかその辺切るとね非常に分かりやすいっていうか、もうぶっ壊れとかで伝わると思います。さあというわけで今日新環境ね、まあ、第一マイティね触りましたけども、いやマジで壊れだと思ってます、てかもう負けるもんがないっていう、相性悪いエレキとかザップ来たら逃げればいいだけなんで、本当にね、壊れだと思うので、ちょっと皆さんも今までに育ててみてください。ではおつこちゃんでした、まあ、ね。